雨の季節におすすめの曲3つ。1つ目はショパン作曲の雨だれです。こちらはもうとっても有名だと思いますが、左手とか右手にラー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 ってたくさんあって、それが雨音みたいに聞こえてとっても綺麗です。2つ目はドビュッシーの雨の庭。こちらも雨音がポツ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 と聞こえてかっこいい。3つ目はカエルの歌ではなくカエルの歌変奏曲です。こちらプリント楽譜に楽譜がありますが、全部で5つのバリエーションになっていて、今みたいにちょっと綺麗なやつ、ちょっと哀愁漂うやつから、とってもリズミカルなやつ、そして最後はなんか賛美歌みたいにすっごいかっこよく終わるので、気になる方はぜひ楽譜探して弾いてみてください。好きな曲はありましたか？他にも雨の曲でおすすめの曲があったらぜひコメントで教えてください。リクエストも待ってます。